そう。すごっ。トラングルマジでいいんですよ。いけるいける。2回目です。まさかのやっぱり渡り切りました。
とか入ってますよ。いや俺は入ってないんですけど、なんか行けばさすがにこれでやり方
さあ、同キャンプさん、アイスバケツチャレンジ意気込みどうですか？やりましょう。しっかり体冷やして帰りますよ。今日アイスバケツチャレンジに挑戦するようですが、どうですか今の心境は？そうですね、ちょっと初めてなんですけど、では行きましょう。いきますよ。はい。じらすゆっくりやん。じらす。これすごい。やばそれ。いきます。かっけえ。サブスタチと一番よ。それが本来のリアクション。前振りいらんすか？別にいいっすか？いや、もう全然本当に好きなようにかけてもらって。これぐらいですか？これぐらいでいいですか？いけます？こんぐらいでいいっす。結構本体でも少ないですね。今いいですか？いいっすよ、もう。もうちょっと待ってください。もうちょっと待ってください。いや、もう来るやつやな、もう。後から来ますね、これ。ありがとうございました。ありがとうございました。